セルビア洪水で、在京大使館が寄付呼びかけ、震災の恩返しを、と9000人が応じる。ヨーロッパ東南部のバルカン半島が、100年に一度、とも言われる大洪水に見舞われ、多くの道路や住宅が流される被害が出ている。特に被害が大きいのがセルビア共和国で、国際社会に支援を求めている。在京大使館も募金の受付を始めたところ、震災で多額の義援金を送ってくれた親日国に恩返しを、とばかりに、寄付の呼びかけが広がっている。大使館側が、クレジットカードでも寄付できるようにしたこともあって、募金をした人は少なくとも9000人に上っている。わずか数日で、3ヶ月分の雨量に匹敵。バルカン半島では、2014年5月13日から、数日間にわたって豪雨が降り続き、その雨量はわずか数日で、3ヶ月分に匹敵するほどだった。5月22日時点で、2万5000人が避難を余儀なくされ、約30万世帯で水や電気を使えなくなった。少なくとも17人が死亡し、セルビアは5月21から23日の3日間にわたって、喪に服した。現地では救援物資をはじめとした支援を必要としており、在京セルビア大使館は、5月20日に募金を受け付けるページを開設した。直後から、ネット上では支援を呼びかける声が広がっている。ヤフー経由だとクレジットカードで寄付できる。大使館経由で寄付する場合は、1、直接大使館に持ち込む、2、現金書き留めで郵送する、3、専用の銀行口座に振り込む。4、クレジットカードや T ポイントが使える、ヤフー、ジャパンネット募金を使う、といった多くの手段が用意されているのも特徴だ。クレジットカードで寄付できることが、ネット利用者にとって寄付を後押ししているとみられ、ヤフー経由では、6月4日18時時点で、9000人以上が、約860万円を寄せている。セルビア大使館によると、銀行振込や現金書き留めを合わせた寄付金額は、集計中で明らかではないが、寄付をする方法に関する問い合わせも相次いでいるという。日本赤十字社によると、14年4月時点で、東日本大震災で、在セルビア日本大使館に持ち込まれたり、セルビアから日赤の口座に振り込まれた義援金は、約5600万円で、世界で40番目に多い。セルビアの企業や市民から、セルビア赤十字に寄せられた募金額も、約1億9000万円に上り、世界で24番目に多い。